お願いします。対局開始。今日もやっていきますというところで、まあ、最近はライブ配信をしておりますが、まあ、この動画が上がるときに配信をしているかはまた別問題ですけど、最近この動画を撮影時には配信をしておりまして、まあ今までですね、帰ってきて撮影をしていた普通のこういう将棋のなんて言うんだろう、毎日上げてる動画も、まあ、そういう時間に撮影してきたわけなんですけど、なかなかその配信をするようになると別動画を撮る時間が、まあ、少なくなってきまして、まあ、そこでですね、まあ、あ、じゃあ車の中で撮影すればいいのかと思いまして、まあ、そうすれば会社の車の中で撮影できるんじゃないかということが、思いましてね、まあ、今車の中で撮影しているわけなんですけども、まあ、それも人に見られたらもう終わりかなっていうところで、まあ、難しい戦いを将棋以外にもねさせられているわけなんですけど、頑張っていきたいと思います。ということで、この、まあ、狙い筋、嬉野系の将棋の時はこれが狙いになってきますね。これで、まあ、馬が作れまして、で、まあ、飛車走るかな。まあ次に3一馬のような手が狙いでしたね。打つ。まあ飛車慣れれば結構もういい気がするので、まああとはゆっくり攻めていければ、まあおのずと勝ちやすいのかなとは思っています。2分30秒。どう指すべきか。もう勝ちそうなんですけどね、難しい。そこの勝ちまでが難しいですね。それが将棋の難しいところなのかなってとこで、うん、まあただ歩を3三歩打ったことによって角の逃げ道がなかったんですね。単に3四桂と打ってしまうと、2四角であったり1五角のような逃げる筋があったので、本譜はちょっとそれを制限した、意味合いがあります。ただすぐに4二角成は、あ、4二桂成は、まあ、飛車取られちゃうんですけど、まあ、ちょっと致し方ないですね。ここ飛車が取られてしまうんですが、戦線を拡大して、まあ4三金同歩成で、まあ、と金が作れればというところですかね。角打つ。2分。詰んでそうな気がする、取り方によっては。まあ同金と取られると嫌だな。打って、うん、ちょっとやりすぎたな、ちょっとやりすぎちゃった、もったいない、もったいないことした。もったいないですね、ちょっとひどいですね。まあ、4三歩成から狙っていくしかないですね。30秒。ここで飛車取っちゃってもよかったかな。歩打ちには避ける。 あ、なるほど、それでそうか、ちょっと誤算だな。誤算だな、これは逃げます。いやー、きつい。あんなに良かったのに、局面的に。馬死んだな。7五金で馬が死んでますね。一応狙いとしては8三金から挟撃態勢に、
3期7日かな7日ぐらいからあ8日ぐらいから強撃体制に持っていきたいところ。あ、ちょっと待って、角渡しちゃいけないんだ。よし、逃げよう、もう。1分。いや、結構車の中での配信は難しいのを感じましたね。一応今日詰めろにはなってます。ですので詰めろを外されて、再度詰めろをかけに行きたいところ。これも受けましょう。時間で勝とう。よいしょ、止めて止めて、やばいな。詰まさないで。同飛で大丈夫。ありがとうございました。よかった。危なかったですね。圧倒的勝ちの局面から失敗になってしまった。